始まりました、はい、勇気が出る番組星降る泉。はい、はい、パーソナリティの星和彦です。泉ひなです。はい、では始まりました。今日のじゃあ勇気のエピソードをひなさんお願いします。勇気、全部自分の責任にしてしまう勇気。ほう、誰かのせいにするんじゃなく、うんうん、なんか例えば幸せってずっと続くわけじゃなくて、うん、まあ、日々こう嫌なことあったりとか、なんかうまくいかないこととか思い通りいかないことっていうのは、まあ、それは自分の何か原因があると考えて、自分を見つめ直してしまう勇気というで、ね、まあ、その今コメントがあったものを体感してるゲストさんが後ろに映っております。はい、はい、そうですね、今日はすごい楽しみなゲストで、もう本当にプロフィールをまず読んでからご覧になっていただきたいんですけれども、本当にそうですね、はい、うん、興味津々、ライアさんなんですけれども、ただの女優ではない、うん、なんかもういろんなものを乗り越えてきた本当に勇気のある、はい、今のコメントであるような自分の責任を果たした人ですね、はい、感謝状。はい、ではライアさんにつながりました。はい、こんにちは。はい、よろしくお願いします。こんにちは、ライアと申します。よろしくお願いします。はい、ではライアさん、自己紹介をお願いします。あ、はい、天ぷらのらに衣に夜と書いてライアと読みます。もともと意味はちゃんとあって、薄衣薄絹に夜っていう意味で、中国の読み方だとルイエって読みます。そうでした、ライっていうのが薄絹っていう意味で、うん、まあ、夜でそういうなんかセクシーな意味です。なるほど女優やってます。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、なんかこうプロフィールを見るとですね、このすごいですよね。女優さんになるまでのプロセスが、うん、まあこういろいろなことがこう乗り越えてきたと思うんですね。はい、で今回のこの番組というのが、うん、まさに勇気を届けたいという番組になります、はい、趣旨になりますんで、はい、ちょっとその辺について、まあ、乗り越えてきたプロセスというか、はい、なんかね、うん、20歳から24の間に6回事故をしてて、はい、で車椅子の生活をずっと続けてたりとか、はい、あとなんかダンスも得意で、うんうん、社交ダンスでは賞を取られたり、アルゼンチン単語を習ってアルゼンチンに数ヶ月住んでたりとか、ものすごいお若い中で波乱万丈で、でそして入院も繰り返したりとか、閉鎖病棟にいたりとか、もう本当にすごい凄まじくて、もうそれだけでびっくりしちゃったんですよ。見てるだけで10分でどこまで聞けるのかなと思ったんですが、お腹いっぱいになっちゃう、はい、いつもね、いつもこう喋るたびに情報がもう多すぎて、どれを聞いたらいいか分かんないってみんなに言われるんですじゃあなんかね、もうそこに、まあ、一番こう、うん、その中でもですね、一番この勇気を持って行動したという何かエピソードはありますでしょうか。そうですね、やっぱこれは役者を目指すことになったきっかけなんですけど、ここ数年線維筋痛症っていう病気が認められたところからまあ始まるんですが、はい、私ずっとやっぱ自分の症状が仮病って言われ続けてたんです。親にも仮病だって言われてたんです。仮病、はい、仮病、例えばどんな症状を言っても調べても何にも出ないんです、検査が。レントゲン、MRI、血液検査、何にも出ないから、でも症状がある、不定愁訴があるっていう状況だったんですね。で、うん、じゃあもう最終的には精神科なのかなって、私が考えて精神科にまあ行き始めたんですけど、うん、結局薬がどんどん増えるだけで、うん、それが改善することがないっていう状況がまあ何年も続いたわけなんですよ。うん、で、その中で、ある方の助言により、ちょっと内科に行ってごらんなさいっていうことで行ってみたんですね。うん、そしたら、髪の毛と爪の検査をして、水銀がものすごい結果で出たんですよ。水銀ですか？はい、水
近です。水俣病ですね。日本で水俣病があったせいで、私その薬を飲んですごい良くなったっていうのが1個あるんですけど、その線維筋痛症っていうのが本当に多彩な理由でなってしまうんですね。ストレスによったりとか、精神的なこと。だけど、アメリカでは、まず、精神科に来た患者さんに、脳の病気なのか、心の病気なのか、まず検査をします。って言って、心の病気が半分、脳の病気が半分っていうふうに、ちゃんと、そこで、その入り口で分けるんですけど、日本ってそこ全部ごちゃってくるんですよ。なるほど。で、そこを教えてくださった方で、まず水銀を出そう。水銀っていうのは、体内のミネラルを邪魔する動きをするんですね。どういうことかっていうと、例えばカルシウムとかマグネシウムっていうのが通常に働きたいのに、水銀が、俺働くわって言ってくっついてって、で、じゃあ、あなたカルシウムですよね、ここで働いてくださいねっていうところで放出しても、俺水銀だから働かねえし、みたいなことが起こるんですよ、体内で。なるほど。困ったやつなんですね、水銀は。そう、めちゃくちゃ困ったやつなんです。もうだからそいつがいるだけでもう体が普通に動かないわけですよ。もう自律神経もおかしくなるし、もういろんな不具合が起こると思う。だからまずそれを出してから、あなたは心の病気なのか、脳の病気なのかを見なくてはいけませんっていうところがあったんですよ。まず邪魔者をリストラしないと、正確なものが見れないということですね。そう。で、日本人これやっぱすごく多いんですよ。魚を食べる人種なので。なるほど。で、私調べた結果、それでも、アメリカでその時は調べたんですけれども、検体、髪の毛とかを送って、アメリカの許容量よりも、日本の許容量が大きくなってるわけです、もともと。日本人こんなもんだよね、みたいな。で、設定されてるんですけど、私、それのさらに6倍だったんで、振り切っちゃったんですよ、メーターが。で、なんでかなって考えたときに、うちの母親が魚屋だったんです。なで、る私、すき家の娘だったんです。順々と。ちっちゃい時からもうクジラとかマグロとか大好きで、つまり水銀って油にたまるんですよ。ほど。で、長く生きてれば生きてる分だけそこにたまっちゃうんです。だからもうそういうのが大好きだった私は、多分ちっちゃい頃からたまってたんでしょうねっていう、因子が考えられるねっていうぐらいなんですよ。もちろん証明できないので。だって今、水俣病の、証拠を探そうっていうか、その証明をしようとしたら、国に60年前の買い物の結果を出さなきゃいけないんですよ。無理じゃないですか。不可能ですね。というのがあって、結局その水銀の薬を飲みながら、脳の検査をして、結局ADHD、 ほぼほぼ ADHD ですっていう結論が出て、ADHD だけだったらそんなに線維筋痛症にはならないので、やっぱ水銀のせいは大きかったねっていうこととか、いろいろその辺がぐちゃっとしてるんですけど、うまく説明できないんですけど。時間がどんなもんでしょうかね、今ね。まだ大丈夫です。まだ大丈夫です大か？丈夫ですよ。まだですか？で、結局その水銀を結構出したところで、割と具合は良くなってきてたんですよ。で、いつなったかとか、やっぱそのいつどのぐらい良くなってきたかっていうのは検査結果で知るしかないんですけど、でも結局まだ排出しきれてないのも、理由もわかんないままやってはいるんですが、線維筋痛症ってヨガがいいっていう結論がもう学会で発表されてるんですよ。とか、その鍼灸がいいとか、内臓の病気なのに鍼灸がいいとか、ちょっと不思議に思うと思うんですけど、ちょっといろんなことが絡み合って、副腎っていうのが関係してきてるんです、その水銀っていうのが。副腎っていうのはどんな機能かっていうと、いろんなストレスに対応する機能なんですね。例えば汗出したりとか、暑かったら汗を出す、寒かったら汗腺を閉じる、体温を上げるとかっていう機能が、副腎皮質ホルモンが担当するんですけど、水銀がめっちゃいっぱいあると、もうふい、それだけで副腎が疲れちゃって、動かなくなっちゃうんですよ。だからその自律神経が働かない理由の一つにもなってるなるほど。ということなんです。ストレスでなっちゃうっていうのが、割とそういう流れらしいんですよね。
でも日本でそんなにメジはい。ャーではないですそちらあんね。ま知られてなかったと思います。そうです私が今、だから、この本当、会う人、会う人にめっちゃ言ってるんですよ。なんか疲れたわ、みたいな人とか。あとなんか、副腎って幸せホルモンをこうやってあ、そう脳です、にそうです。運んでいく作業もするとかいうから、機能しないっていうことは、やっぱり精神的にもバランスが取れなくなっちゃうっていうのもそうあでるのす。かもしれないですそうね。なんです。副腎が悪いのに精神科行っても良くなんないんですよ。生来の、まあ、免疫の強さで人狼ゲームっていうものが車椅子になってからもずっと大好きで、そういう会に参加してたんですけど、すごく強い人に会って、なんかめっちゃ好きみたいな。別に恋愛とかじゃなくて、めっちゃ好きだから、あなたのプレイスタイル教えてほしいみたいなこと懐いて言ったら、その人が舞台の脚本家、演出家だったんですよ。なるほど。で、まあ、アルミックスっていう座組の座長さんだったんですけど、で、その人が、まあ、ある日、継承っていう舞台やるから見においでって言って誘ってくれたんです。で、それが、ダウン症の子たちが主役の舞台だったんですね。で、健常者がお師匠さんと基本敵軍団みたいな感じで、その弟子たちは全部ダウン症の子たちだったんです。で、その子たちが、師匠さんを敵に殺されて、その復讐をしたいけど、かかってっても全然叶わなくて、でも、その舞台上、板の上でいっぱい訓練して、どんどん強くなって、最終的にお師匠さんの敵を討つっていうお話だったんですけど、なんかもうすごいいろんなことがマッチしちゃって、私、車椅子で見に行ったんですけど、もう、めっちゃ泣いてしまって、その舞台裏の話も脚本家、演出家の町田さんからめっちゃ聞いてた。もう袖で次のセリフなんだっけ、なんだっけ、なんだっけって言いながらもう出てって、それでも間違わずにやってるっていう、まあ、もちろんアドリブも聞くようになったっていうのを聞いて、本当に感動してしまって、私は今何やってるんだろうな、ここでと思ってしまったんですよ。なんか、まあ、その時は自分のことが病気だってあんまりちゃんと自覚もできてなかったんですけど、何が悪い、何が悪いっていうのも、その中でも、私、そうだな、昔ヒーローになりたかったなっていうのを、それを見て思い出してしまって、もう一度私も誰かのヒーローになりたいと。ということで、リハビリを始めて、もう負けないぞっていう気持ちで、アクションの勉強とか、もちろんアクションをやるには、お芝居の勉強も必要だってなって、どんどんいっぱい覚えなきゃいけないこと、やんなきゃいけないことだらけの今、毎日で、それが生きがいになってます。それ何年前の話なんですか？ですね、多分もう7年、一番最初にその舞台を見たのが7年前なるで、ほど。その舞台、もう一回リバイバルしたんです、同じ、ほぼほぼ同じメンツで。で、それが5年前でした。じゃあその間ずーっと思い続けて前へそうで進すみ続けてね。るってことですよ。ライさん、ごめんなさい。もう時間がですね、時間ですね。結構来てそうまなしんでて。すよ。もうトーク足りあっないのといか、ごうめんなさい。間。なんか、ここでもね、あと、まだまだ聞いていたいんですが、ここで、ナヤさんの方から、なんか、宣伝、告知、お伝えしたいことありましたら、お願いします。私はまず連続して「ライブレンジャー」っていう舞台作品、これヒーローものなんですけど、に出てるので、これからもどんどん続いていくから、絶対皆さん、私の成長とともに、この「ライブレンジャー」の、成長を見守ってほしいなと思って、見に来てくださいと思ってます。それから今月の5月26日から、アフターウォーズ野方区民ホールで、公開されます。ちゃんと。そう、私も一緒に出ますので、それで見に来てほしいですね。チラシ載せときます。私、一緒のチームの、玄武役で、力持ち、クール、バカっていうキャラクターを演じさせていただきます。めっちゃ戦います。中国のあれですよね、4人の。四星獣ね。そうですよね。そうです、おっしゃる通りです。それが出てきませんでした。ありがとうございや、もうぜひ、い星や、さんも見に来て見くにだ行さきい。ます、行きます。本当、中国のも、あの物語自体も好きなんで、メンツもなんかすごくて、チームで分かれてるんですよね。なんで、かすごい竹興味中を持っ直人て、さん竹中直人さんも出るん映で像すよでね。出演して、広田はい、武さん広田武さん。が松本零士さんとか松本と一零士緒さん。に、
はい、やってる脚本家で。私も見に行きますが、皆さんも見に来てもらえればと思います。はい。はい、はい、まだまだね、聞きたいことだそうらでけすなんですね。けれもうど全然も。聞きたいこと聞き、なんか、まだまだ聞きたかったですけどね。またしばらくしてす第いま2せん。弾を とそうですね。いうこと5で。段ぐらい行きましょうか。はい。はい、よろしくお願いしはます。い、すみません。ありがとうございまはした。い。どありうもがあとうごりざがいまとうしございました。た。はい。いやー、すごいですね。聞き足りなかったけど。なんかその病気の話を、あれだけ明るく具体的に話し、あと本当原因を細かく分析して、それをまた乗り越えてるわけですからね。それで今女優ですからね。そうですね。そして皆さんに伝えたいっていう思い、ね、なんかすごく愛があふれたライアさんなんですけれども、彼女と一緒に、5月26日から、そうですね。野方組ホール出ます。よかったら来てください。これはどういう内容になるんですか？そのチームがいっぱいあるような感じですけど。あ、A、B と分かれてるんですけれども、はい、私たちは両方出ます。内容はその中国の物語ってことなんあ、中国の物語ではないんですけれども、2.5次元の世界あ、なんです2.5次ね。元なんはい。だ。なんか三国志の内容が出てきたから、なんかそちらなのかなと思ったんですけど、違うんですね。はい。まあ、だからそれでちょっとまた、宣伝をしてもらえればいいですはい。はい。ね。はい。ということで、皆さん少しずつ、チャンネル登録者増えてきてるんですけれども、まだまだ、よかったらチャンネル登録お願いします。ということで、いろいろこれからも進化していきます。よろしくお願いはい、しおま願す。いします。ありがとうございましありがとうごた。ざいました。